多分ご存知の通り、素数は無限に存在する。多分じゃなくてご存知だよ。さて、ベルトランという人がこう言った。任意の正の整数 n について、n より大きく 2n 以下の素数 p が存在する。多分。n イコール300万までは確かめたらしくて、この命題はベルトランの仮説と呼ばれる。仮説ってことは本人は証明してなさそう。最初に証明したのはチェビチェフという人だった。今回はエルデシという人による初等的な証明を紹介しよう。最初に断っておくと、今回は二項係数を縦書きする。NCR の方が見慣れてるけど。縦書きの方が N とか R が大きくて見やすいだろ。確かに。まあ、発音は NCR でいくか。さて、これから 2NCN という値の大きさを評価して、2NCN に N より大きい素因数が一つもなかったら小さすぎる、ことを示す。よくわかんない。まあ、実際の証明に入ろう。まず、N が511以下の小さいケースを直接処理する。Python でも書くの？まあ、それでもいいが、これを見てくれ。何？これらはどれも素数で、どの数も、一つ前の数の2倍よりは小さい。それで？つまりここにある数で N イコール1から511まで網羅できる。例えば N イコール100だったら、163か。確かに、これだけあれば十分そう。というわけで、以後は N は512以上とする。ここから、2NCN を評価する準備をしていく。何このパルテノン神殿みたいなやつ。実際パルテノンの P ではあるな。へえ。これはシグマの掛け算バージョンだが今回は少し特殊で、X 以下の素数全体の積、という意味で使っている。わかった。じゃあこの式を機能法で示すぞ。ちょっと待って、X は実数なのに機能法使えるの？ X が素数の時だけ示せば十分だから、使える。そうなの？ X 以下の最大の素数を9とすると、X を9に変えても左辺は変わらないが、右辺は大きくなる。ああ、X が素数の時良ければ素数じゃない時も OK か。というわけで機能法を使う。まず X イコール2の時を考える。左は2、右は4だから成り立ってるね。じゃあ、X が3以上の素数の時を考えるが、3以上の素数は奇数なので X イコール 2m 足す1と書く。少し特殊だが、機能法の仮定をこうできる。X が2以上に m 以下の任意の整数の時主張が成り立つ。素数の時だけ証明するんじゃなかった？まあそうだが、さっきの話で X イコール 2m とすると問題ない。ああ、一つ前の素数より大きい時は問題ないか。長々と機能法の仮定を説明したが、機能ステップ本体に入る。はい、証明終了。ちゃんとやれ。まず、これは機能法の仮定そのものだな。それはいいよ。これは？二項係数の方を階乗で表すと、m 足す2から 2m 足す1までの素数は全て分子の素因数だが、分母の素因数ではない。ああ、じゃあ下が上の倍数なのか。そうだな。じゃあこれはなんで？まず、2m 足す 1CIOI イコール0から 2m 足す1まで足すと2の 2m 足す1乗になる。1足す1の n 乗を展開するやつだね。この輪の中に 2m 足す 1cm と 2m 足す 1cm 足す1があって、それらは等しいから。合計の半分以下ってことか。これで本当に証明終了。このパートは、2NCN の評価の準備を続ける。今度は、2NCN が各素因数を何個含むかを評価する。2n の階乗に入ってる個数から、n の階乗に入ってる個数の2倍を引く？ああ、n の階乗に素因数 p が含まれる個数はわかるか？具体的な値をくれたら計算できるけど。一般の場合の答えを書いてしまうとこうなる。この記号は小数点以下切り捨てを表す。これでいいの？例えば11の階乗が2で何回割り切れるか考えると、こんな方向で足し合わせれば、この式の通りになる。ほんとだ。というわけで、2NCN に含まれる素因数 p の個数はこうなる。形ごとにまとめたのか。さて、ここで足されている値はそれぞれ0か1だぜ。そうなの？この整数を上から評価すると2未満とわかる。ほんとだ。それで、p の形状が 2n を超えるとこの値は0になるので、このは、2NCN に含まれる素因数 p の個数は、p の r 乗が 2n を超えないような最大の整数 r を超えない。ちょっとややこしいけど、つまり、2NCN の約数であるような最大の p の類乗数は 2n 以下。これがそれぞれ 2n 以下ってこと？そうだな。特に、ルート 2n より大きい素数は、2NCN に高々一度しか現れない。ルート 2n より大きかったら、2乗したら 2n 超えるからね。さらに、これが鍵だが、3分の 2n より大きくて n 以下の素数 p は、2NCN に一度も現れない。なんで？ n を3以上とすると、3p が 2n より大きい時 p も3以上だが、その時 2n の階乗に含まれる p の個数は？ 3p が 2n より大きいなら、1から 2n までに p の倍数は p と 2p しかないから、2個だね。それで分母の n の階乗に p が1個ずつ入ってるから、2-2で0個か。これで 2NCN を評価する準備が済んだ。と思ったが、もう一つだけ不等式を示しておく。何これ？
さっきやったように、2NCIOI イコール0から 2N まで足すと4の N 乗になる。この 2N 足す1個の値のうち両端だけまとめた 2N 個の値を考える。2NCN がこの中で一番大きいから、平均以上はあるのか。この不等式と、2NCN の素因数の話をまとめるとこうなる。素因数の話ってなんだっけ？ 2NCN に含まれる素因数 P の個数は、P の R 乗が 2N を超えないような最大の整数 R を超えない。これが全部 2N 以下だったね。それで、ルート 2N より大きい素因数は1回までしか現れず、3分の 2N より大きくて N 以下の素因数は現れない。思い出したよ。それで、ルート 2N 以下の素数の個数はルート 2N 以下だな。そりゃそうだね。ここで最初の方で示した式に x イコール3分の 2N を代入すると、この部分は4の3分の 2N-1 乗以下だが、面倒なので引く1は消して、その代わり統合も外す。随分大雑把だね。最後に、n より大きくて 2N 以下の素数の個数を Pn とすると、この部分は 2N の Pn 乗になる。そういえば N と 2N の間に素数があることの証明だっけ？これを整理して、数論パートは終わり。あとは微分パートか。2を定とする対数を取り、整理する。これが0以上って言えば終わり？n が511以下の時は最初に処理したから、n が512以上の時0以上であることを示せばいい。一度0以上になったら逆転はなさそうだけど。せっかくだし微分して証明しておく。分子から1を引いても0以上になると示す。なんで引くの？ 2N-1 はこう書き直せて、ルート 2N 足す1を作り出せる。ってことはこれが分母以上って言えたら終わりか。n イコール512の時、この式は成り立つか？左は31、右は30だから成り立ってる。さて両辺の 2N を x に置き換えた関数を微分するとこうで、x がログ2分の6の2乗より大きい時、左の関数の方が早く増加する。ログ2っていくつくらい？ 0.69 よりは大きいことを認めて使ってしまおう。じゃあ x が76以上だったら左の方が早く増えるみたい。というわけで x が1024以上の時は当然左の方が早く増えて、n が512以上の時この不等式が成り立つ。証明終了。補足しておくと、この時点で大体証明は終わっていたと言える。こっちの方がこっちよりかなり大きいから、n が大きかったら、n と 2n の間にこのくらいは素数がある。って思っていい？いいと思う。正確にはいくつくらいあるの？素数定理という大定理によると、n 以下の素数の個数とログ n 分の n の比は1に収束する。じゃあ、n 以下の素数は n ログ分の n 個くらいってこと？そういうこと。n と 2n の間の素数もログ n 分の n 個くらい？そうだな。じゃあこれは結構いい線いってたね。最後に今回の問題と似た問題を紹介しよう。ズバリ、n の2乗と n 足す1の2乗の間に素数は必ず存在するか？n2 乗を m って書き直すと、m から m 足す2ルート m くらいまでに素数があるか、だよね。そうだな。で、m くらいの数はログ m 個に1個くらい素数なんだっけ？じゃあこの範囲にはログ m 分の2ルート m 個くらい。っていうか、ログ n 分の n 個くらい素数がありそう。そうなんだが、必ず1個あるかは未解決だぜ。これを証明するのは AI かもね。かもな。ご視聴ありがとうございました。